レンジの温めムラ、真ん中に置くほど悪化します。そのムラ、時間を足しても治りません。むしろ一部だけ熱くなって、無駄が増えます。電子レンジは電磁波で水分子を揺らして温めます。この電磁波は波なので、重なり方で強い場所と弱い場所ができます。強い場所は水分子はよく揺れて一気に熱くなります。弱い場所は揺れが小さくて温まりにくくなります。だから同じ皿でも熱いところと冷たいところが同時にできます。対策は途中で1回かき混ぜる。これが一番効きます。かき混ぜられないものは向きを変えるか置く位置を少しずらします。真ん中固定より少し外側に寄せると変わることがあります。